皆さんごきげんよう、上川薫です。今回取り上げる話題はウクライナ情勢関連のニュースを取り扱っていきます。戦争という非日常の出来事が続いている中で、日本のテレビニュースでは大きな出来事しか放送してくれないようになっています。ぜひともこのチャンネルでウクライナ情勢の変化を捉えていってください。そして今回取り上げる主な話題はこちらです。1、ロシア軍のハルキウ攻勢頓挫、国境の町を突破できず、この攻勢に加わったロシア軍部隊第83空中襲撃旅団がウクライナ軍に撃破され撤退したのではないかという記事が出ています。今年前半、弾薬不足に苦しんでいたウクライナに各国からの支援が届き始めて前線に変化が起きています。2、ロシアの海外での兵士調達。これまでも何度か話を取り上げてきましたが、国民が騙されて戦線送りにされるといった事例を各国が黙認しているわけではありません。インド、スリランカがロシアに対する抗議を行っており、これらの国々のロシアに対する外交的な当たりは、これからは悪化していく可能性があります。最後に、ウクライナの防空体制を大幅に強化するかもしれない、そんな目が出ています。イスラエルのパトリオット8機、ウクライナに供与できないか、アメリカが交渉を行っています。ウクライナ第2の都市ハルキウ、そのハルキウの北側からロシア軍の越境攻撃が行われています。しかし、東部戦線に比べるとその規模は明らかに劣っているもので、ロシア軍の攻撃は国境の町を大きく超えることができていません。今回、ロシア軍の部隊に大打撃を与えることができているのは、その中でもボウチャンシクという町です。この町の戦況マップ詳しく見ていくと、すでにウクライナ軍が取り戻した水色の部分もあります。そして一部ロシア軍部隊は突出しすぎたがために退路を断たれて現在孤立状態になっていると言われています。この部隊は陸路での脱出ができず、ドローンを使ったわずかな食料や水、弾薬の補給などを受けて建物の中に立てこもっているような状態です。このボウチャンシクに関するニュースがこちら。ロシア軍の精鋭空挺旅団が壊滅か。北東部ボウチャンシク。ロシア軍が5月9日の対ドイツ戦戦勝記念日に合わせてウクライナ北東部で始めた攻勢は、ウクライナ側の国境地帯を広く深く占領して国境から40キロのハルキウ市に銃砲を近づけることが狙いだったのかもしれない。あるいはもっと野心的にハルキウ市自体に進軍することまで司令部は目論んでいたのかもしれない。だが、どちらも実現しなかった。攻勢開始から2週間のうちに、ロシア軍のおよそ3万人規模の攻撃部隊は、国境から数キロの小さな都市、ボウチャンシクで行き詰まった。そしてこのほど、ウクライナ軍の機械化旅団や海兵旅団、空中強襲旅団など、通行旅団の一部からなる防御部隊は、ロシア軍の精鋭空挺旅団を撃破した模様だ。ウクライナの有名な通信員、ハンドルネーム、ニコラエフスキー・バニョクは、ロシア空挺軍の第83独立親衛空中襲撃旅団は3週間にわたる展開で大きな損害を出した後、ボウチャンシクから撤退した。バニョクは第83空中襲撃旅団は戦闘能力を回復するため全体が緊急に後方に引き下がったと書き、人員の損耗が多すぎて彼らは戦うことができない。500があまりに多いと続けた。500というのはロシア軍の用語で戦闘を拒む兵士を指す番号だ。事実だと確認されれば7個の連隊や旅団で構成されるロシア軍の新編北部集団軍にとって痛ましい損失になる。ボウチャンシクでのロシア軍の損耗はさらにかさむ可能性もある。数百人規模の一個大隊の生き残った兵士らが2週間にわたり市中心部にある骨材工場で身動きが取れなくなっているからだ。孤立したこの部隊はもう長くは持たないかもしれない。ウクライナ空軍はこの工場を精密滑空爆弾で爆撃し、徐々に瓦礫に変えている。第83空中襲撃旅団は2022年2月の戦争拡大前に4万人規模の兵力だったロシア空挺軍の十数個旅団の一つである精鋭旅団だ。数年前の2019年には軽量の装甲車両をパラシュートで投下して戦闘に入る演習も行っていた。第83旅団の部隊は6月12日までにボウチャンシクの前線に現れた。ウクライナ軍の精鋭部隊である第82独立空中強襲旅団が迫撃砲でこれらの空挺兵を攻撃した。第83旅団はボウチャンシクに到着するや早々に大きな損害を出したが、ロシア側はその旅団に一段と攻撃を強化させた。彼らはまず第83旅団の突撃大隊を投入した。この大隊が損害を被ると旅団の残りを全て投入した。
第83旅団の兵士たちにとって状況は残酷なものだった。オレグ・ベスニンというロシア兵は自身の携帯電話で撮影した動画でこれ以上は耐えられないと訴えている。3日間食べ物も水もない、支援もない、この先どうすればいいのかわからないとあえぎながら状況を説明している。後ろには負傷した仲間の兵士2人が横たわっていたようだ。報告通りなら2週間で定員2000人の第83旅団は戦うのを拒んだとされる兵士を含めあまりに多くの人的損耗を出し、もはや大規模な戦闘を行うことが不可能になった。第83旅団は戦場から退却するしかなかった。ロシア軍の歩兵はボーチャンシクで消耗の罠にはまり急激に犠牲を膨らませている。ウクライナ軍の弾薬不足が解消されたのはつい最近のことです。ですから、ハルキウの北で行われている戦いにおいて、ロシア軍の空挺旅団を壊滅させ、撤退させることに成功したというのはあくまでも全体の状況から言えばまだまだ一部の話にしか過ぎません。しかし、弾が入ったからこそ起こった変化であり、この変化が他の戦線へと同じように起こりうることは確かです。すでに東部戦線の一部において、例えばクレミンナ方面における戦いにおいては、ウクライナ軍の反撃があまりにも強くなったがために、ロシア軍の一部が部隊再編のために戦線を上げるしかなかったといったことも発生しているようです。東部戦線全体から言えば一部の話ではあるものの、確実に変化は始まっています。ただ、現在でもロシア軍の方が砲撃数としては部隊として上回っており、互角とは言えない状況です。そして、現在のところ東部戦線においては、ロシア軍は塹壕陣地を出ての攻勢をかけているわけで、砲弾不足が解消されたウクライナ軍にとっては、それらの兵士に対して猛烈に砲撃し、これを撃退することが可能になってきたわけです。あとは、ロシアの死傷者が出る速度と、それを埋め合わせるだけの兵士調達がどのような兼ね合いになるかが今後の戦線の変化に影響していきます。補充する兵士よりも死傷する兵士の方が多ければ当然のようにロシア軍全体の戦力は低下していくからです。そしてロシア軍の兵士調達、国内だけではなく海外からも兵士を調達しています。前回の動画においては旧ソ連構成国においてロシアが兵士調達を進めているという話をしましたが、それ以前から行われているのが南アジア地域における兵士の勧誘です。旧ソ連構成国などで行われているロシアの兵士調達は、ロシア国民になったら、あなたたちは今よりももっと豊かな生活ができますよというのを売りにして、移民として受け入れて、その代わりとして兵役義務を課すことによって前線送りにするといったことが行われています。一方において、南アジアにおけるロシア軍の兵士調達は、どちらかというと詐欺が横行しているようです。例えば、高い給料は出すんだけれども前線には送らない、あくまでも軍の仕事の一環として警備兵やもしくは荷物の配送といったいわゆる兵站業務などに就くといったような話をされて、貧しい人たちを中心にしてロシアへと招き寄せて、実際にいざ働き出したらあっという間に前線送りにされてしまうといったことが横行しているわけです。これについてインドは自国の国民を兵士として出すなんてとんでもないことだとしてロシア政府に抗議していますし、スリランカにおいても同様にして兵士として連れてこられた、そんなつもりはなかったといった人たちが実際に戦場に連れ出されてすでに多くの人が亡くなっているそうです。インドにおいてはまだ数百人といったレベルで話は大きくないようなのですが、スリランカの場合だとこれまでロシアに渡った人たちが2000人近くいるということで、一体どれだけの人がすでに亡くなっているかはわかりません。スリランカ政府としては兵士としてスリランカ人を前線送りにしないように契約の途中であろうとも強制的にこれを破棄してスリランカに帰国させるようにと交渉を行っているそうです。こうしたロシアの海外での兵士調達はその国との外交関係も悪化させる要因となり得るでしょう。最後にウクライナの防空体制を強化する、そんな可能性を秘めた話が出ています。地対空ミサイルパトリオット、アメリカがイスラエルに供与要請、ウクライナの防空強化で、イギリスのフィナンシャルタイムズは、アメリカがイスラエルに対し最大8機のアメリカ製地対空ミサイルシステムパトリオットをウクライナに供与するよう求め、韓国の閣僚や政府高官が協議していると報じた。実現すれば、ウクライナの防空体制は大幅に前進するという。イスラエルは4月、30年以上前に配備されたパトリオット8機を新たな防空システムに置き換えると発表しており、アメリカはこの8機を供与するよう求めている。イスラエルは
ロシアの中東での影響力を考慮し、ウクライナ支援に慎重姿勢を示してきたが、アメリカはイスラエルと対立するイランがロシアと軍事協力を強めているという懸念材料を挙げて説得しているという。ロシア軍は市街地やエネルギーインフラへの攻撃を強めており、ゼレンスキー大統領はパトリオットが最低でも7機は必要だと訴えている。なお、記事の補足なのですが、イスラエルの保有するパトリオットはこの記事の中でも出たようにバージョンとしては古いものです。そのため、ロシア軍の使う最新の弾道ミサイルへの対処能力は低く、撃ち落とせない可能性も十分あります。ですから、後方での都市防空よりも、前線での戦闘機やヘリ狙いとしては使えるものと考えられます。イスラエルが保有しているパトリオットミサイルなのですが、これらはイスラエルにとってはもう使わないもので、一方においてウクライナにしてみれば、移転することができれば、かなり防空能力を高めることができます。ただし、イスラエルの場合だと政治的な問題があって、そう簡単にはウクライナに直接的な供与はしないでしょう。なぜならば、イスラエルの隣にはシリアがあって、そのシリアにはロシア軍が駐留し、ロシアにとって害になるような行為をイスラエルがした場合においては、ロシアが直接的もしくは間接的にシリア政府の反イスラエル姿勢を強めたり、もしくは反イスラエルのイスラム勢力に対するバックアップなども十分考えられます。さらに厄介なのが、ロシアのイスラエルへの嫌がらせの一つとして、ロシアがイランに対する軍事技術の供与などを行えば、イスラエルもこうした心配があって、そう安易にウクライナ支援に乗り出さないだろうという外交的な話があるのです。このあたり、国際情勢というのは非常に複雑回帰なものなので、使わなくなった兵器があるイコール、さあすぐにでも供与とはなかなかいかないものなのです。ただ、使わなくなったよということ、それ自体は事実なので、この後、パトリオットミサイルシステム8機を、まずはアメリカが引き取るといった話をして、何らか見返りをイスラエルに渡せば、その後どうなるかはイスラエルは知りませんと態度を取ることで、この話は前進するかもしれません。その場合だと、たとえ古いパトリオットミサイルシステムであろうとも、ウクライナに供与することができれば、防空体制を大幅に強化することができます。最新バージョンではありませんから、弾道ミサイル対策として使える PAC3 というミサイルについては使えないだろうと言われていますが、しかし、戦闘機やヘリなどを撃ち落とすための PAC2 ミサイルについては使えるとされていますから、前線の防御力としては大幅に強化されます。ロシア軍の使っている滑空爆弾よりも射程距離の長いミサイルで撃ち落とすことができるので、前線にパトリオットミサイルが複数配置されれば、ロシア空軍の動きを大幅に抑制することができるのです。あとは先ほども述べたような外交関係上において、ロシアにとって不都合な話というのは、イスラエルにとっても不都合なロシアによるイラン支援といったものが進む可能性があり、これをどこまで政治的に考慮するかです。実現はしてほしいものの、話し合いはかなり長期化するのではないかなと思っています。というわけで今回の動画はここまで。ウクライナ軍に対する弾薬補給が改善されることによって、ロシア軍に対する打撃はかなり良くなっているようです。そして兵士を調達しなければならないロシアなのですが、その強引な手法は海外との圧力を生みます。果たしてどこまでロシアは使い捨ての兵士を集めることができるのか、そこが陸上戦の肝となっていくでしょう。それでは動画は最後までご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録せずにこの動画を見始めた方は、ぜひともこの機会に登録していってください。また、役に立ったな、情報更新ができたなと思う方は、ぜひとも他の方にもこのチャンネルや動画を拡散していってください。それでは次の動画でまたお目にかかりましょう。またね。